他府県から来ていただいたお客さんとかもおられました。びっくりしました。ありがたいです。5000円って言われたらどう思う？5000円は高いですわ。ある種それってしたくないってことやんな、修理。それで喜んでもらえたらさ、そっちの方が嬉しいっていう一番です。だからタダです。なるほど。2回目買ってくれるっていうのはすごいことやねん。キャッシュバックも、あれもやっぱり別にせんでもええやん、してるとこあんまないやん。それって用意しないやん別に。次買わへん人は何も得がないやん。